まれてんのに、もっといい生活を望んだ。俺も同じか。ポチタがいる幸せだけじゃ満足できなくて、もっといい生活を夢に見たんだ。そうか、みんな夢見ちまうんだな。じゃあ悪いことじゃねえ。悪いことじゃねえけど、邪魔すんなら死ねえ。さすがに食い殺しは死ぬだろう。